さあ、始まりました。押し入れイオン確認選手権です。この競技は、押し入れから聞こえる音の正体を確認できるかが試されます。過去大会では、ネズミですね、と判断した選手、翌朝、押し入れの中から、ありがとう、という声だけが録音されていました。そして現在、選手、ゆっくり手を伸ばす。あと少しです。襖を開ける。開いた中には、布団だけです。異常なし。しかし、布団が、今こちらへ少し寄りました。